広島って川のたくさんある町なんですけど、いかだに乗った軍属の兵隊さんが青い竹の竿の先にこんなんがついた竿でね、遺体をこう引き寄せて戸板に乗せて、4人の人が担いで上連れて上がって、上では焼け跡がずっと整理してあってね、そこに遺体を並べて、その上から油をまいて、次から次を火をつけて燃やして、その燃やした骨を手のひらに乗るぐらいのわずかな骨を焼けた瓦に乗せて、そこに書いてあるのがね、性別男子、年齢どれくらい、身長どれくらいとか、ずらーっと瓦に乗せられた骨が並べられてて、それをもう一度探す人たちが見つからんかった人たちがそこへ来て、その骨を見て回るんですけど、もう皆燃やしてしまってわずかな骨でね、これが自分が探してる骨だって分かりようがないですよね。私の場合はあくる月ぐらいから生理みたいな出血が始まったんですね。そしてそれが止まらんで、30日も40日もそういう生理のような状態が続いて、4、5日収まったか思ったらまた始まってっていうのが3ヶ月か4ヶ月ぐらい続いたんです。そしてその挙句に今度は骨が痛いっていう状態をして、いつも骨が痛いよ骨が痛いよって言ってたんですけど、広島長崎ピースフライトっていうとこからアメリカに行くっていうのがあったんですよ。でそこへ日本人の男性の被爆者と女性の被爆者と、そこへ外国人の被爆者っていうのが一人私に声がかかって、アメリカに昭和62年の夏に行ったんですけどね、核実験反対の署名集めたものとか、その時荒木さんが市長さんだったんだけど、その市長さんとしてのアピールとかをね持って国務省を訪ねたんですね。そしたら国務省の役人が若い俳優さんにでもなってもおかしくないようなかっこのいい役人が出てきてね、パイプの椅子を買って広げて座って長い足をこうやって組んでね、従前と座って、その長谷川さんっていう牧師さんがね、被爆者としての用語を言ったんですよ。そしたらそれを正当化することばっかりを言ってるんですね。政治の場でも何でもないんだよ。被爆して苦しんだ人がね、それでも自分の人生返せようんじゃない、地球が救いたい、人類が救いたい言うて言おるのに、あんた何ちゅうことを言うねんみたいな思いをしながら、イライラしながら聞いてたんですけど、最後の方でね、広島長崎へ原爆を落としたことは決して間違いじゃなかったし、そのために戦争が終わって少なくとも20万という兵隊の命が救われたんだって言われたのね。それ言われた時に私はもうね、頭の毛が全部逆らってないんでしょうけど、私の思いでは髪の毛が全部逆らった思いをして、そして私はそこでしたことが抗議も何にも要せんと泣くしかなかったんです。息ができんぐらいにしゃくり上げて泣いたんですけど、そこから出てきてね、私はいろんな平和行動に参加しながら、平和行動って私はそれまで特別な人がするもんだと思ってたんです。私らには関係のないみたいな感じで生きてきたのに、する意思になればどんな形ででもできるんだっていうことも気づかされたし、なんかお返しせんやならんみたいな思いからこの被爆体験が始まったんですね。
自分を育てるという行動を意識してやってほしいと思うんですよ。今恵まれた場所でそれができるはずですからね。ご自分の意識さえ変えればご自分をどこまででも成長させていけると思いますのでね、その作業を頑張ってしてほしいと思います。